えい。
んまりサスペンスって早いだろ。早いでしょ。私殺人鬼の幼少期の役ですから。あら。サスペンス臨床心理士という作品がありまして、で第3話母の千色のルビーが招いた密室殺人、美人姉妹の昼と夜の顔を知りすぎた男というのが出てます。面白そう。タイトル面白そう。結構色っぽいも絡んでくる系の。なるほどね。今はちょっとこう生めかしい感じのね。ちょっとその可愛いですね。家でなんかしてすごい家が撮れてましたね。あ、そう。監督も覚えてくれたりとかして。なるほどね。あとはまあ有名作品で言うと、CM カルビーのポテトチップス。あら。みんな食べたことあるやつ。ごめんね、だから私のおかげでみんな食べてます。お前が売れさせたやつ私のおかげでみんな食べたくなっちゃってた時期ね。そんな時期で。私の宣伝効果によってみんなポテチ食ってました。